これはとても重要なことであるにもかかわらず、ついつい忘れられがちなポイントです。それをしっかりと営業資料にも落とし込んでいかないと、あっという間に。こんにちは。株式会社即決営業の小山です。今回のテーマは営業資料です。今日は資料です。商品やサービスの情報をまとめた営業資料ですね。あなたも商談時の必須アイテムとして活用されているかと思います。あなたは普段どんな営業資料を使っていますか？もしも昔からずっと同じものを使っていたり、営業が説明しないと全然わからないような複雑なものを使っている方は要注意です。実はその営業資料が契約をダメにする原因になっているかもしれません。これから営業を助けることもあれば、足を引っ張ることもある営業資料のポイントを5つご紹介します。普段資料を気にしていなかった方はぜひご覧ください。まずはじめに営業資料が営業においてなぜ重要なのかを整理しておきましょう。営業資料が果たす役割は大きく2つあります。それはプレゼンをサポートしてくれる、そして人に代わって営業をしてくれるということです。優秀な営業資料は営業のプレゼンを助け、情報を確実にお客様に届けてくれます。さらにその資料はお客様の手元に残るため、営業が帰った後もお客様に商品の魅力をアピールし続けてくれるというわけです。最近はオンライン商談で営業資料を画面共有する場面も増えていますよね。そうなるともはや営業マンの顔よりも営業資料の方がお客様にとって印象に残ることになっちゃっている感じですね。そういう意味でも近年営業資料の重要性はやっぱり高まっていると言えるでしょう。ではここからは売れる営業資料のポイントを5つお伝えしていきます。即決営業、売れる営業資料のポイント5選。1つ目はワンスライドワンメッセージです。資料の1ページ分に入れるメッセージは1つに絞るようにしましょう。1つのページにいくつもアピールポイントがあるとお客様へのインパクトが薄れてしまいます。パッと見た瞬間に言いたいことがわかる、これを意識して作られている資料であれば OK です。ちなみに人が一瞬で理解できる文字数は15文字程度と言われています。文字を詰め込みすぎるとそれだけでも理解の妨げになってお客様が読む気を失ってしまいますので、言葉の選び方にも気をつけてみてくださいね。売れる営業資料のポイント5選、2つ目はビジュアルをメインにするです。その理由はですね、営業資料は読むものというよりはむしろ見るものと考えた方がいいからです。例えば実際に資料作成業者をしている私の知人が言ってたんですが、文章よりもグラフや図など視覚的に訴えるものを取り入れていくといいですよ。他にも気をつけるべき要素は文字のデザイン、そして色です。フォントは統一してパッと見やすくなるように気をつける、オンライン上でも見やすいような大きさを意識するといいでしょう。そして使う色は3色まで、あまり色とりどりにならない方がまとまりが出て見やすくなります。視覚って脳が勝手に反応するから、文字が小さい、色が多くて目がチカチカするなど余計なストレスをお客様に与えないような資料が良いとのことです。売れる営業資料のポイント5選、3つ目は数字でインパクトをつけるです。伝えるメッセージにインパクトをつけるためには数字を上手に使うと効果的です。なぜなら数字を使うと話がより具体的になり、お客様のイメージが膨らみやすくなるからです。例えば多くの人が効果を実感しているよりも 80% 以上の人が効果を実感している、この方が分かりやすいしインパクトがありますよね。とても簡単ですが効果の高いテクニックなので、ぜひ取り入れてみてください。売れる営業資料のポイント5選、4つ目はデザインは法則を意識するです。人が見やすいデザインには実はある法則があります。それが Z の法則と F の法則です。あなたはこれらの法則聞いたことはありますか？まず Z の法則ですが、これは人が資料を大まかに確認する時の目線の法則、左上右上左下右下の順、つまりアルファベットの Z の字の形で目線が動くということを表しています。そして F の法則は人が資料をしっかりと読む時の目線の法則、目線は左から右、一段下がってまた左から右という目線の動きが繰り返されることを表しています。文字や図の配置はこれらの法則で伝わりやすくなります。ちなみに実はこの法則、小売店の商品の陳列棚やウェブページのデザインにも応用されているそうです。デザインや文字や図の配置も売る側のメッセージをしっかりと届けるための大切なテクニックなんですね。売れる営業資料のポイント5選、最後の5つ目は定期的に見直すです。これはとても重要なことであるにもかかわらず、ついつい忘れられがちなポイントです。情報は常に変化しています。それをしっかりと営業資料にも落とし込んでいかないと、あっという間にお客様の心に届かないものになってしまうんです。法律や制度が改正されたのに、改正前の資料をこれ見よがしに
出してですよ、仮にもお客様から指摘されたりすると、もはやあなたが資料に足を引っ張られてしまうわけですよね。ですから少なくとも四半期に一度は内容の見直しを行い、常に最新の情報が入っているようにすれば、お客様からへえそうだったんだね、勉強になるわと言われたりして信頼を得ることができます。即決営業、さていかがでしたでしょうか。今回は営業を助ける営業資料のポイントを5つお伝えしました。まとめますと、1つ目はワンスライドワンメッセージ。最初の1ページ分に入れるメッセージは1つに絞るようにしましょう。2つ目はビジュアルをメインにする。文章よりもグラフや図など視覚的に訴えるものを取り入れていきましょう。3つ目は数字でインパクト。数字を上手に使ってお客様のイメージを膨らませましょう。4つ目はデザインは法則を意識する。 Z の法則と F の法則を意識したデザインにしてメッセージを確実に届けていきましょう。そして5つ目は定期的に見直す。定期的に内容の見直しを行い、資料をアップデートしていきましょうということでした。営業資料は営業マンにとって心強い仲間であり武器でもあります。最高の営業資料でお客様の購買意欲を高め、トップセールスを目指していきましょう。我々株式会社即決営業では YouTube 以外にも様々な形で営業マンの方にお力添えしております。営業に関する具体的な技術を知ってもっと売り上げを上げたいという方は、この動画が終わったらすぐに即決営業の公式 LINE に登録してください。あなたの営業力が上がる3つのプレゼントがゲットできます。また無料体験セミナーもやっていますので、ぜひご参加ください。どちらも詳細は概要欄にありますので、ぜひチェックしてくださいね。本日は以上になります。即決営業の小山でした。どうもありがとうございました。この下の概要欄から公式 LINE に登録してください。あなたの契約率が大幅に上がる3つのプレゼントが無料でもらえます。今すぐ下の概要欄から公式 LINE に登録して3つのプレゼントを手に入れてください。